先日この細くて小さい財布を作成したけど、もっとコンパクトにして持ち運びやすくしたい。2作目は硬めの革を使って改めて作成してみた。小銭入れのボタンは省略、外側のボタンの配置も変更をしてみた。ボタンの位置が甘いなぁ。長さは前作より短くしてある。それらを留意して3作目を作成してみよう。柔らかい革よりも硬めの革の方がこの財布には適している。小銭入れとお札入れは同じスペースを併用。小銭入れの蓋を省略して簡略化する。お札が収まるギリギリの幅にしてある。縫製する位置に注意しないとお札の出し入れに支障が出る。精密な技術が求められる。位置取りは何度も確認。よし、これで進めるぞ。縫う位置が大事。やるぞ。穴を開けてから針を通して縫っていきます。休憩します。うまいうまい。ボタンをつけます。穴を開けました。今回はボタンは2箇所にします。金色のボタンがおしゃれだなぁ。硬い革なのでボタン1箇所だと閉じておく力が少ない気がする。そんな不安から今回は2箇所にしました。ボタンの位置は均等な配置になるように定規で測って位置決めをしました。いい感じにつけられたかな。あとはフックをつけてぶら下げて持ち運べるようにします。フックの位置もちゃんと真ん中になるようにしないと。この位置で大丈夫かな。ロンドで仮留めをして、縫います。よし、つけられた。500円玉が入れられます。1万円札は2つ折りにして同じくこのスペースに入れます。あとはくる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 と巻いて閉じます。きれいに収まりました。端がガザガザしているので、紙やすりで少し削ってから、小針磨き剤で滑らかにします。きれいになあれ。はい、完成。持ち運びに便利な細くて小さい財布。お札は巻いて収納。小銭も一緒にして入れられる。小銭を入れてること、忘れてたら落とすかもしれん。まあ、大丈夫かな。歴代の作品と並べてみよう。今回のが一番いい出来だな。初代、2代目、3代目、3代目の仕上がりはいいね。2代目はお札を巻かず4つ折りにするから一番コンパクト。初代は他と比較したら長さも幅も厚みもある。やはり
お札も負けて収納できるし、コンパクトな3台目が良い。カラビナにつけて腰からぶら下げて持ち運べる。ちょっと腰からぶら下げすぎ。